皆さんこんばんは。始まりました、晴れのちショッピング、ウェザーニュースキャスターの檜山沙耶です。よろしくお願いいたします。わ、すごい、背景も可愛いですね。ハロウィン月間になってるんですね。10月31日はハロウィンということで、今月は各番組担当のキャスターが全編コスプレをしてお送りしていきます。先ほどもこちら YouTube でお送りしていきましたけれども、今日の衣装は特別仕様です。どうですか皆さん、この衣装、こちらはメイド服ですね。メイド服といっても、あの黒白の王道のメイド服ではなく、今日はですね、ちょっとハロウィンのお化け、まあクラシカルなメイド衣装となっております。いいですよね、このカーキというか渋い緑色がとても可愛らしい衣装となっております。またこの番組はファンの方と共に作り上げるライブショッピング番組となっております。コメントもたくさんいただけますと心強いですので、よろしくお願いいたします。そしてこの番組は切り抜きも自由ですので、感想などと一緒に SNS でハッシュタグさやちとお買い物をつけて拡散の方もよろしくお願いいたします。皆さん、たくさんコメントもありがとうございます。こんばんはとも嬉しいですね、届いております。似合っていて可愛い、嬉しいです、ありがとうございます。そう言っていただけると幸せですね。そして10月もウェザーニュースキャスターがこのライブ TV に出演します。こちらをご覧ください。本日は私、檜山沙耶、そして10月13日金曜日の19時からは小林理恵奈キャスター、10月20日金曜日の19時からは山岸愛理キャスター、10月23日月曜日の19時からは小川千奈キャスター、そして10月30日ハロウィン前日ですね、月曜日の19時からは時田瑞希キャスターが出演予定です。そしてライブ TV には視聴予約という機能もありますので、早速来週の番組を予約していきましょう。ではでは、早速こちらからご紹介していきます。さあ、では皆さん、お手元のアプリケーション開いていただきましたでしょうか。今回ですね、こちらのライブ TV といったところがありますので、タップしてください。一番、最初この画面だと思うんですけれども、右にスクロールしますとライブ TV といったところが出てきますので、こちらでタップいただきたいと思います。で、今は配信中で配信されていると思うんですけれども、配信予定といった場所を開いていきますと、このようにこの先の配信する番組をまとめている状況となっております。さらに下にスクロールしますと出てきましたね、このあと13日に配信予定の小林理恵奈キャスター、リーちゃんの番組がですね、ありますので、こちらを通知予約していきましょう。ハッシュタグリーちゃんとお買い物でポストして番組にご参加ください。募集テーマがあなたの失敗エピソードはといった内容です。通知予約していきましょう。こちらでポチッと押すとできますのでお送りください。このようにその他様々な、番組がありますので確認いただきたいなと思います。ちなみにですね、ライブ TV では様々な公式 SNS もあります。皆さん、ぜひフォローの方もよろしくお願いいたします。こちらですね、インスタグラムや X、旧 Twitter、TikTok、YouTube などがあります。出演者のオフショットや番組後の感想動画など見られるかもしれません。そしてこの番組では特にライブ TV の公式 X をリアルタイムで活用した企画もありますので、ぜひフォローをしてご参加いただけると嬉しく思います。さあ、ここまでお送りしていきましたけれども、 YouTube でも先ほど皆さんご参加いただきましてありがとうございました。このように番組前後でも何かあるかもしれませんので、ぜひ各 SNS もよろしくお願いいたします。ではでは、最初のコーナーへと参りましょう。画面右下のカートボタンを押しますと商品がずらっと出てきます。こちらの商品を今から紹介していきたいと思います。この番組の実施を支えてくださっている今回の店舗さんは九州フードさんです。ありがとうございます。ではまずは九州フードさんの店舗ページを見ていきましょう。どのような商品を取り扱っている店舗さんなんでしょうか。ではですね、
こちらからですね、いきますか。九州フードさん見ていきますと、今日はですね、豚骨ラーメン、そして芋けんぴ、九州みかんをお送りしていきます。ではでは、まずはですね、お腹も空いてきましたので、早速一つ目の商品から紹介していきましょう。最初はこちらです。豚骨ラーメン6食です。豚骨ラーメンというと、やっぱりとある方を思い浮かべる方も多いのではないでしょうか。みーちゃんですね。さあ、こちらの豚骨ラーメン、なんと送料無料で6食入りということで、2食入りかける3袋、食べやすいですね。皆さん豚骨ラーメンお好きですか？私もたまにいただくんですけれども、やっぱりこうお仕事終わりとかに食べたくなりますよね。でちょっと商品ページ見ていきましょうか。こちらなんですけれども、なんと送料無料となっております。で大反響となっておりまして、現在ご注文殺到中なんですね。グルメ食品カテゴリーランキングでなんと第1位ということです。たくさんのご注文ありがとうございます。これ生麺なんですね。絶対美味しいじゃないですか。衝撃の一杯、ワンセット6食入りも入ってるので、結構持ちますし、こう1週間ごとに毎週食べることもできて、1ヶ月はいけそうですね。調理時間がわずか90秒、お忙しいそこのあなたにもぴったりですね。ハンカツ豚、博多豚骨ラーメンですね。へえ、液体スープもついてるんですか。美味しそうだな。ラーメンってやっぱりどこかにお店に行ってね、食べる方が多いと思うんですけれども、こんな風に自宅で食べることができたらすごく嬉しいですよね。安いけど味も添えないでは問題外ということで、安さも美味しさも追い求めているということですね。素晴らしい。2つのこだわり、スープと相性抜群でしっかり絡む熟成の生麺ということです。お店で食べるくらい美味しいということでしょうか。小麦もこだわっているということで、ラー麦を使っているということですね。九州さんの、だから九州フードさんなんですね。この麺なんですけれども、コシが強くて風味が良く歯切れが良いという特徴を備えていますということで、やっぱりコシの良さも大事ですもんね。それは素晴らしい。90秒早いなと。90秒あったら、だってあれですよ、3分のラーメンより早いですよ。インスタントラーメンよりも3分より早いということになりますよ。こっちの方が時短ですね。特製液体スープ、液体スープもついてるんですね。これは素晴らしい。あっさりクリーミーな特製スープということで、ちょうどいい脂っぽさなんでしょうかね。自宅で食べるからこそトッピング自由自在。皆さんラーメンを召し上がるときは何の具材が多いでしょうか。トッピングいかがですか。実物が見たくなってきたと。見たくなってきますよね。このね、お写真ですと、煮卵と青ネギと紅生姜とチャーシューですかね。あとこの黒いの、なんて言うんでしたっけ、キクラゲかな。そうだ、キクラゲだ。キクラゲでコリコリとした食感プラス、確かに自宅で食べるところのいいメリットって栄養バランスを考えてトッピングできることですもんね。煮卵と紅生姜、その他にも欲しいものがあったら、例えばお野菜をパパッと入れたり、豚骨ラーメンだったら何があるんでしょうかね。納豆とも届いております。以前も私も調べたことがあるんですけれども、意外とラーメンと納豆って相性がいいんですって。やってみたいんですけれども、多分豚骨ラーメンと納豆も意外と合うんじゃないですか。それもですね、番組で以前教えていただいて、今度試してみたいと思ったんですよね。アレンジできるのがいいですね。スープにご飯を入れ、それは締めでいいですよね。締めで食べたくなりますよね。私もこの間無性に仕事終わってからラーメン食べたくなってしまって、22時までのラーメン屋さんがあって、ラストオーダーが45分だったんですよ。21時45分、
43分に入ってギリギリ食券を買って買いましたもん、食べましたもん。すごく美味しかったです。味玉を入れて食べましたけれども、すごく幸せなひとときでした。まあ、自分で自宅で食べるってなったら、煮卵、紅生姜、青ネギチャーシュー、きくらげ、その他入れられるんだったら納豆も入れたいですね。納豆まだ試したことがないので。あ、この間ゆうちゃんがやってました。あ、本当ですか。ゆうちゃんが納豆入れたってことですか。本当、そう、一蘭この間来ました。私は納豆はよく噛まないといかんのよと。でも納豆を別にあったかくしても美味しいと思うんですよね。納豆とろみが美味しいと。あと何だろう、豚骨ラーメンの美味しさって何がトッピングに合うかですよね。個人的にはでもやっぱり締めのスープと一緒にご飯を一緒に食べたいですよね。あと煎りごまとか入れたいですね、トッピングオプションで。煎りごまとかすりごまとかでちょっと香ばしさも入れつつ、ね、お送りしていきたいなというところです。あ、ちなみに現物が出てきました。こちら博多豚骨ラーメン。あ、これいいですね。2色入っております。麺 85g かける2袋、スープも2袋入っております。あ、ちなみに親切ですね、このようにあの硬さ、美味しい食べ方の硬さが出てきました。バリ方がいいのか、片面がいいのか、普通面がいいのか、やめんがいいのか、皆さんは硬い方がいいですか。個人的に私は普通麺よりは少し固めの方が好きなので、まあ、このあるように当店おすすめの固めをいただきたいなと思いますね。え、バリ方は1分でいけるんですね。かなり時短じゃないですか。固めが1分30秒で、より柔らかくしたい場合は2分30秒ということです。あとコツがね、書いてありますよ。皆さんってラーメンを自宅で作るときって器まで温めてますか。私は器までは温めてませんでした。紅茶とかでもよく聞きますよね。あの茶器を温めてから紅茶を入れるといいということを伺っていて、まあ、忙しくないとき時間に余裕があったらやるんですけれども、あ、こっちかすいません、こんばんはやるんですけれども、あ、コスプレ衣装紹介していませんでしたっけ。あ、じゃあちょっと行きます。わかりました。でちょっとね、ラーメンの話もしているんですけれども、ではちょっとお話もね、はい、一回中断させていただいて、コスプレ衣装の紹介をさせていただきたいと思います。今回はクラシカルメイドのお衣装となりました。皆さんありがとうございます。ゆいちゃんが確かあれでしたよね、あの制服でしたよね。私は今日はメイドさんとなりました。いや、なかなか普段着ない衣装ですので、すごく幸せに思います。またヘアメイクさんにも綺麗にしていただいて、紫のウィッグですねをつけていただきました。なんかこれ、あの皆さんもしイラスト描ける方いらっしゃったら、ぜひ二次元にしてください。私のことをイラストを貸していただけるとすごく嬉しいです。もう LINE のアイコンとかにしたいですね、はい、ということでこちらなんですけれども、バックリボンも可愛いですよね。こんな形となっております。一周しますねはい、いやメイド服っていうとやっぱりね、黒白のイメージがありますけれども、ハロウィン仕様ということで、ちょっと大人っぽいクラシカルなメイドさんとなりました。ありがとうございます。ちょっとポージングしますか。ちょっとまだ早いですか皆さんはメイド喫茶行ったことがありますか。私は秋葉原のメイド喫茶、結構あのいろんな店舗に行きまして、お店に行きまして、私は気づいたんですよ、どんなメイドさんが好きか。どちらかというと丈が短めのメイドさんよりは丈が長い方が好きなんですよ。
でお名前を出させていただきますとキュアメイドカフェさんとか、あの今はもうちょっとねあの亡くなってしまったんですけれども、シャツキステさんというあの図書館をイメージしたメイドカフェによく行っておりまして、そこではスタンプカードを4枚集めました。もっとこ の, あのスカートより長いんですよ。このぐらいあるんですよ。あ、このぐらいです。本当に竹感が長くてすごく可愛いメイドさんでした。私も当時を思い出してなりきりたいと思います。はい、ということでまずは以上のご紹介でした。ではではそろそろラーメンが届くということですので一回戻りますね。楽しみですね。豚骨ラーメンすごく美味しいんでしょうね。いただいてもいいでしょうか。ありがとうございます。あ、美味しそう。あ、ご覧ください。え、本当にこうお店で食べているようなラーメンになりますね。あ、豚骨ラーメンのいい香りがします。これなんと90秒で作ることができるということで、忙しい方にもぴったりな内容となっております。そう、私はマジのメイドガチ勢でした昔。うん、美味しそう。ちょっとこれあれですか、引いて拡大していただけます。うわー、ほらご覧ください。お店で食べているような錯覚になりますね。煮卵とチャーシューと青ネギと紅生姜をトッピングいただきました。また香りもすごくね、食欲をそそる香りなんですよ。食べてもいいですか。これはちなみに90秒ですか。きっとおすすめ固めですかね。あ、いや絶対美味しい。これいや、みーちゃんが喜びますね。みーちゃんが喜びますよ、これきっと。メイド服でラーメン食べたことはないな今まで。中国っぽいコスプレに見えますよね。いただきます。はい、まずスープから飲みたい。いただきます。ん、あ、美味しい美味しい。これ本当にあれじゃないですか、老舗の中華屋さんのラーメンじゃないですか。豚骨ラーメンで麺もいきますね。え、これ締めのスープでご飯いきたい。うん、美味しい。豚骨の味がしっかりしますね。いただきます。うん、おいしい。とっても美味しい。麺もちょうど良い硬さで、これは後を引きますね。やっぱりあの商品ページでもありましたけれども、コシがあるのでもちもちっとしてるんですよ。いや、これはたまらないですね。みーちゃんも好きですねこれきっと。何回か行ってるんですよラーメン屋さんに。うんふん、うんふんふん。え、これ並ぶレビューじゃないですか。私並びますよラーメン屋さんこれやったら。うんうん。煮卵もいただきます。ちょっと崩してスープと一緒にいただきたいと思います。皆さん煮卵は最近ラーメンに食べました？私スープにつけて食べるのすごい好きなんですよね。今回のスープもあの液体スープで簡単に作ることができるみたいなんですけれども、ご覧ください。私は豚骨ラーメンのスープと煮卵のセットがとても大好きです。いただきます、つけて。まさしくこれですね。煮卵とスープの相性が抜群です、ね、ラーメン屋さん行きたくなっちゃいますよね、うん、まあ、今日ラーメン食べますと。そう、結構ねガチでガチ食いしてますねとコメントありますけれども、本当にそうです。うん、うん、
煮卵スープ漬け美味しいんですよ。だからスープ美味しい。スープもさっきあったんですよね。やっぱり特製液体スープですって。あの確かに豚骨なんですけれども、あっさりしてるんですよ。あっさりしていてクリーミーなので、本当いいとこ取りって感じです。クリーミーさもあって、だけどあっさりもしてるので、やっぱり後を引きますね。たまらないぐらい美味しかったです。紅生姜も、はい、ということでこちらまずは豚骨ラーメンを実食させていただきました。とても美味しかったです。なんかニーハオって感じですね。ニーハオいやー本当に、でもね、たまらないんですよね。ただ時間の都合上そろそろ次の商品ですかね。本当はもっと食べたいんですけれども、一回こちらで、うわー名残惜しいな。胃袋にすぐ入れられたらいいんだけれども。ではちなみにこの、ラーメンの、商品も値段が気になりますよね。なんと値段がですね、通常価格は2360円なんですけれども、商品ページ下の方からクーポンを取得いただきますと 50% オフのお値引きとなりますので、購入の場合はこちらをご利用ください。このアプリのページから見ることができます。商品ページのこの欄ですね、半額、博多ラーメン半額クーポンをゲット、クーポン利用でなんと半額となりますので、お買い求めやすくなります。ぜひぜひこちらもね、カゴに入れていただければなと思います。ではでは、まずはラーメンからご紹介していきました。続いて2商品目に参りましょう。続いての商品はこちらです。芋けんぴ、芋けんぴ 100g かける3袋です。芋けんぴ皆さんはお好きですか？昔芋けんぴ流行りませんでしたか？よくネタで見ましたね。試食する前に皆さんと一緒に商品ページを見ていきましょう。右下のカートボタンから商品詳細をタップしてください。このボタンからタップしてください。では行きましょう。芋けんぴ、300g 入っております。なんと1000円ぽっきり、1枚のお札でなんと 300g の芋けんぴが手に入ります。送料無料。芋けんぴあれですよね、もうそのまま食べられますので料理しなくてもいけますね。おやつとしてぴったりじゃないでしょうか。ワンセットから送料無料です。お客様から絶賛の声いただいております。芋けんぴって結構食べますか？芋けんぴ来てますね、やっぱりね。ラーメンからの芋けんぴ、皆さんも紙につかないようにしてください、こちらが宮崎県産、鹿児島県産だけを使用した内容となっています。へー、土の中のお芋がでんぷん質をぎゅっと溜め込んでくれます。でんぷんが多いと食感の柔らかさが違ってくるので、なおさら美味しい芋けんぴになるんですって。なるほど。じゃあこのあれですね、食感の柔らかさを重要視しているってことなんですね。なるほど。あとは土作りからこだわった契約農家で栽培、黄金千貫を使用。黄金千貫って何ですか？黄金千貫とは豊かな渋みと風味を持つ最高のさつまいも。そうなんですか。さつまいもなんですね。色が白いんですね。珍しいタイプじゃないですか。南九州の土壌を生かして栽培された、でんぷん質が豊富に含まれている、黄金千貫を使用した芋けんぴということで、やっぱりあれなんですね、もう最初のこうさつまいもからこだわってるんですね。あとは食感も大事ということで、さつまいものカリッパリッ感を大事にしているということで、確かに子どものやつにも最適ですし、食物繊維肌なかなか足りない方もいらっしゃるかと思うので、こういったところからね貯めていただきたいと思います。
美容にも健康にも嬉しいさつまいも。なるほど、確かに。あ、ビタミン C の含有量が多いんですね。あとは腹持ちがよくダイエットにもふさわしい食材、ベータカロチン、カリウムやらビン、クロロゲン、ポテトプロテインなど栄養の宝庫ということです。へー、ぜひということでこちらご紹介していきましたけれども、はい、なんと芋けんぴが届きましたのでこちら実食していきたいと思います。あ、芋けんぴの香りします。うわ嬉しい。こういうサイドメニューありそうじゃないですか。サイドメニューありそう注文したら来そうですね。トゥルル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 。246番の方お待たせしました。ポテトです。芋けんぴですいただきます。これは紙けんぴって届いてます。いただきます。うん、おいしい、おいしい、うまっ。ピヨモ、うん、私こういう油で揚げた揚げ物、油で揚げた揚げ物、油で揚げたもの好きなんですよ。そう、せんべいでもそうだったんですけど、こういう片手で食べられてパリパリしているものすごい好き。しかもいいところは栄養があるってことですよね。だからいくら食べても自分の体になってる、自分のためになってる。おいしい。音がいいですかね。芋けんぴは揚げてないのか。でもなんか揚げてるような感覚になります。このなんていうんだろう、硬さが。おいしい。人生で一番おいしい芋けんぴです。皆さんは好きですか？よし、このまま食べたいんですけれども、この間10分間おせんべい食べてしまったので反省を踏まえてこのあたりにしておきたいと思います。いや、目移りしちゃうなさあ、ということでこちらの芋けんぴとっても美味しかったんですけれども、この美味しさなんと1000円でお買い求めいただけます。ぜひ気になった方いらっしゃいましたら、右下のカートボタンからご購入をお願いします。こちらのカードボタンからご購入をお願いいたします。1000円でこれはすごいですね。食べたくなっちゃいますね。はい、ということでラーメンからの芋けんぴをご紹介していきましたけれども、次ラストの商品3商品目いきましょう。続いての商品はこちらです。九州みかん 1.5kg 赤字覚悟のなんと999円となっております。やっぱり秋冬といえばみかんですよね。特に九州みかん気になってしまいます。こちらも詳しく見ていきましょう。やっぱりみかんはビタミンですよね。疲れた体に染み渡るビタミンをみかんで取りませんか。現在1位ですってリアルタイムランキング。まあそうですよね、私もみかん食べたいですもん。無性にみかん食べたくなるときないですか。私結構あるんですよね。
999円ですもん。いやー、やばいですね、私もこの数字に、1000円ないですもん。2セット以上が超お得、複数セット買わないともったいない。ん？ということは？あ、これはすごい。2セットご注文すると1セット分 1.5kg おまけなんですって。じゃあ1セットよりも2セット買って3セットにした方がよりお買い得ってことですよね。へえ、これはすごい。え、そしたら私もお裾分けを買って、ね、とかにも欲しいのでまとめて買いたいですよ。お答え食べたいですね。え、まだありますよ、まだありますよ。さらに3セットご注文すると、え、3セット分おまけ、3セット分おまけ、え、じゃあ6セットってことですか。2倍太っ腹ですね。3セットご注文なら、同量おまけ同量中ということで、たっぷり9kg、これはだいぶ持ちそうですね。いいな、みかんこれだけあったらご近所さんに配れますよ。いいですね。で、この美味しいみかんになった理由は九州の美味しい水ということでした。水が美味しいところはそこで育つ食べ物も美味しいということで、あ、みかんもそうなんですね。日本の名水100選のうち10カ所も選ばれているのが九州なんですって。へえ、いやー、いいですね。ありがとうございます。今日は、まあ、10月11月の、ね、みかんについてご紹介してますけれども、ぜひぜひ皆さんもこちらですね、みかんの知識を深めていただきたいと思います。へえ、なるほど。出荷開始当初は、蒸気の画像のように画面左側のように青みの強いみかんが混じってるんですって。ただ到着後数日で色味が黄色からオレンジに着色して、食べる味に関しましても、到着後はすぐに食されることで爽やかな酸味、また火を追って着色していくにつれて酸が抜けてより甘みが出てくるんですって。なので変化も楽しめますね。最初一気にいっぱい買って、序盤中盤終盤と分けていただいて、序盤は酸味、終盤になっていくにつれて甘みが増していくという、いろんな食べ方ができるということで、これ賢いですね。賢い食べ方になるんですね。へえ、まあ、ぜひとも皆様こちらでみかん食べたい方いらっしゃいましたらお買い求めいただきたいと思います。はい、ということでみかんをいただきました。ありがとうございます。九州みかんですね、美味しそう。あ、またね、切っていただいてありがとうございます。今もみかん現在ね、はい、ご紹介してますけれども、今だんだんと青から緑になって、あ、ん、青から黄色になってきてますね、では行きましょうかじゃあみかんか。私もみかん好きなんですよ。みかん食べると落ち着きません？隙がないと思うよってネタが。いただきます。いや、ビタミンも感じますね。今日の流れ最高じゃないですか。ラーメン食べて、芋けんぴ食べて、みかん食べてます。幸せなフルコースありがとうございます。みかんで口の中がリセットされるんですよ。爽やかな口の中が広がっていて、ちょうど今のこの色味がですね、先ほどもお送りしていきましたけれども、ちょうど真ん中なので酸味も感じられて、かつだんだん甘みも出てきたような頃合いとなってるんですよ。なのでもちろんどっちもありますね。酸っぱい中に甘さがある感じ、美味しい、酸味もあって、甘み6、酸味4っていうぐらいですかね。これぐらいだとビタミン感じております。やっぱりね、秋冬はビタミン C を積極的に摂っていただいて健康的に過ごしていただければと思います。美味しい。みかんもやっぱり落ち着けますよね。こたつで食べたりしたいな。
これから甘くなる色味ですね。とっても美味しかったです。みかんは皆さんはどうですか？お家で召し上がりますか？私もまあ実家に戻った時とか、もちろんお仕事前とかにも食べたりするんですけれども、やっぱりこう持ち運びができて便利ですよね。どこでも食べることができるかと思いますので、ぜひ秋冬いっぱい召し上がっていただければと思います。では皆さんのコメントも読ませていただきたいと思います。そうです、みかんですよ。HP がかなり爆上げしましたね。今が旬ですからね。あ、商品たくさん見てくださってありがとうございます。107回閲覧って書いてありました。ありがとうございます。嬉しいですね。そう、お正月に食べるイメージがあるんですけれども、お正月前にいっぱい食べたいですね。冬は毎日みかんを食べているとビタミンって結構不足してしまうものかと思うので、みかんとかで摂りたいですね。季節になれば毎日食べますと、あら素敵、いっぱい食べる君が好きと、そういうありましたよね CM ね、うん、いやこたつもねそういう時期になってきますから、朝晩は特に北日本で寒い日がね増えてくるかと思いますのでね、十分気をつけて皆様もお過ごしください。美味しいな、とってもメイド服でみかん食べると思いませんでした。ビタヒアマって何ですか？ビタヒアマ、肌が綺麗になりますね。美味しいな、あれば毎日でもと。コメントもたくさんありがとうございます。はい、ということで、じゃあみかんもご紹介していきましたけれども、どうでしょうか、皆さんこの中で欲しいなと思ったものはありましたか？今回はせっかくですので、九州フードさんで販売している他の商品も見ていきましょうか。先ほどのみかんは999円でした、もう一度ではおさらいしましょうか。こちらですね、赤字覚悟の999円となっております。おみかんこれだけ安いのも、ね、かなり太っ腹ですし、そして先ほども申し上げましたけれども、このセットで買うとよりお得になっていきますので、2セット分3セット分と皆さんお買い求めいただければと思います。はい、ではではこちらね3商品ご紹介していきました。では、せっかくですので他の商品も見ていきましょうか。九州フードさんで販売している他の商品ですって見たいと思います。何がいいと思いますか？でもやっぱりみかん5000円以内ですもんね。結構買えるんじゃないですか、みかん。こうしたら、あ、覚悟がすごすぎってきてます。だって1万5000キログラムも突破してるんですよ。そりゃ殺到しますよね。みかん私も惹かれましたね。だってあって困るものじゃないですしね、えすぐ剥いて食べられるのでいいじゃないですか。特に私結構夜の番組が多いので、夜終わってからささっと食べたいですね。迷っちゃうな。5000円だったら皆さん何を買いますか？九州フードさん他も見ましょう。その他の商品、美味しくて安心な良いものを食べたい、九州フードさんの内容です。先ほどもお伝えしたみかん、あ、出ましたよ、25穀雑穀米。以前もお話しましたね。私これいいですね。ちょっとカゴに入れたいです。雑穀米あっても困りませんもん。じゃあ一つカゴに入れます。あとはやっぱりこのみかんですよね。あ、ちゃんぽんもいいですね。九州みかん目の前にありますと九州人の方からいただきました。やっぱり美味しいですか？これも美味しそうじゃないですか？これもあれですね、
2セットで 1kg。 いやもうこれは入れるしかない。カゴに入れました。ん？こうするってことかな、きっと。あれ？あ、違うな。うん？これどういうことなのかな。2個にしてみようか。あ、できました。なるほど、こうやるんですね。あとは、あ、芋けんぴ。これまだ芋けんぴ買えますよね。余力ありますよね。余力。1個入れる。多分これで 3,4 銭じゃないですか。まだあと1品ぐらいいけそうな気がする。ほら、いける。うん、あとなんだろう。あ、迷う。800円ぐらい。うん、買えるものが、うん、これで精一杯ですかね、はい、ということでカートに入れていきましたけれども、いかがでしたか皆さん。この中で欲しいものになりました？余力はあったんですけれども、あとね、もし皆さんオーバーしてもいい方は様々見ていただければと思います。はい、ということでこちらのコーナーもご紹介していきましたけれども、様々な魅力な商品がたくさんございますので、九州フードさんのぜひ商品ページもご覧いただければと思います。いや、いいですね。健康的になりそうですね。さあ、では続いては X 連動企画のコーナーに参りましょう。この企画はハッシュタグを見ていただくだけではなく、ライブ TV 公式でアンケート機能も使っていきたいと思います。皆さんはどうでしょうか。こちら、ね、アンケート機能ということでいつも、ね、答えてくださっている方が多いと思うんですけれども、今日もある質問をさせていただきたいと思います。先ほど紹介した商品で買いたいと思ったものをぜひ教えてください。実際にリアルタイムでアンケートを取っていきたいと思います。 iPad でちょっと皆さんのアンケートね、コメントをご紹介させていただきたいと、結果をね、ご紹介していきたいと思うんですけれども、え、今日は3商品でした。博多豚骨ラーメン、芋けんぴ、九州みかんから一番のものを選んでください。いかがでしょう。今投稿したアンケートにぜひお答えください。個人的に、あ、ポストしますね。いきますよ、ポスト。これだったらいかがでしょう。まあでもどれも美味しそうでしたもんね。芋けんぴってめっちゃ来てるX 見たらこれが見えなくなる。ん？何なんですか。いやー、どうしますかね。でもどれか一つってことですもんね。どれも美味しかったからこう続けがたいんですけれども、まあ、個人的にはいやー、みかんかな。でも芋けんぴもラーメンも美味しかったんですけれども、毎日食べるってなるとみかんが欲しいかな。芋けんぴもでもストックしておくといいですよね。あと、あの、やっぱりこう職業柄遅くに帰ってくることが多いので、遅い晩ご飯で90秒で作ることができる豚骨ラーメンもありだなと思うんですよね。どんなシチュエーションでも使えますもんね。勢い見たら芋けんぴって出ちゃいました。勢いはそうだったかもしれないですけれども、最初もすごく美味しかったですよ。あの、味わっていただきました。選べませんと。何がいいんでしょうかね。みかんのビタミンは喉に良さそうと、うん、喉にもとてもぴったりだと思いましたよ。個人的には、では投稿を見ていきましょうか。その待ってる間に、アンケートの結果待ってる間に、今日もですね、皆さんのアンケートの、さやつとお買い物の投稿についてご紹介していきたいと思います。ライブ TV にリポートをくださる方たちの愛称がペーマーさんということで、早速ペーマーさんのリポートを見ていきたいと思います。結果の前にですね、ご紹介していきます。
ちなみに気分転換って皆さんいろいろありますけれども何が一番ですか？私はやっぱり好きなアニメとかゲームをすることですかね。ではでは行きましょう。これすごいですね。一番気分転換になるのはダイビングですね。潜っている間は日常のすべてを忘れられるし、ピカチュウに似たウミウシにも出会えます。すごい。コロナ禍で中断している間に周りの生活環境が変わってしまい何年も行けていませんが、またタイミングを見て再開したいですと届いています。かわいい。こんなピカチュウみたいなウミウシいるんですね。もう色味もそうですし、この耳がピカチュウじゃないですか。こんなことあります？これなんていうウミウシの名前なんでしょう。ウミウシかわいいですよね。私もだいぶ前に、何年前だっただろう、大学生ぐらいの頃に神奈川の水族館に行ったんですよ。確かそこにたくさんウミウシがいて癒された記憶があります。12月ぐらいだったんですよね。八景島シーパラダイスだ、そこに行ったんですけれども、いやクリスマスの時期にぴったりで、クリスマスソングが流れる中ウミウシが漂っておりました。とてもいい思い出。はい、まずはこちらでした。これは何ですか？あとは、あ、気分転換きました。あ、いいですね。気分転換は天気の良い日に友人とドライブ。会話の内容はほぼウェザーニュース。ありがとうございます。電車で少し遠出、蒸気の2つに加えて景色のいいところで美味しいものを食べる、おしゃれなカフェやバーでちょっと高めのフードやお酒を注文する。あら、素敵じゃないですか。撮り方がお店みたいですね。お店みたい。うわ、おいしそう。ローストビーフ丼ですか？たまらないですね。ここも綺麗。どこでしょう？日本ですか？なんだろう、こうちょっと異国情緒あふれますね。日本なのかな。すごく綺麗なリポートありがとうございます。なんかここ見覚えあるようなないような、日本なのかな、どうなんでしょうかね。すごく綺麗なリポートありがとうございます。あとはさっきと買い物引き抜きはいつもありがとうございます。お世話見ることですね。ですが自分では恥ずかしい。いつも綺麗だし今日はメイド服がとても似合ってて可愛すぎるので息抜きどころか息が上がりそうです。ジャッキーさんありがとうございます。いつも嬉しいです。あとはこちら、気分転換には当たり前の話ですが自分がしたいことをします。旅行をしたり、あ、鉄分補給したり、ショッピングしたり、まあそれで冬には気分転換を兼ねて鉄分補給をしに北海道に行くつもりです。写真は今年2月富良野駅にて。いやー綺麗、なんて綺麗なんでしょう。またお写真もお上手ですね。やっぱり北海道というと冬の雪ですよね。いやー、なんでしょう、雪がしんしんと降るっていう描写ありますけれども、なんかその表現がぴったり合うような景色ですね。雪って別にシンシンとは降らないんですけれども、このシンシンっていう表現すごく私個人的に好きなんですよね。静かな表現で、いや、シンシンと降りしきる中こういった写真を撮りたいものですね。あとはですね、おー失礼しました、これどう、もう一回いきますね。さやちとお買い物でもう一回検索しよう。ちょっとね、画面飛んじゃいました。さやちとお買い物よいしょ。あとは、あ、行きました。私の気分転換はいわゆる犬吸いで愛犬を吸います。特に後頭部の匂いが好きです。あとは肉球、私も肉球ワンちゃん大好きです。
いつでも実行可能なリフレッシュとしてはスマホのお財布フォルダを眺めたりします。ありがとうございます。心の栄養補給になります。スワッチいつも癒しをありがとうございます。こちらこそいつもありがとうございます。ハッシュタグムラピースコスコって来てますよいやいつもねラームさんね X でもコメントいただきすごい励みになっております。ありがとうございます。あとあれですね、1日通信指令課長の時も来てくださってるんですもんね。ありがとうございます。たくさんの写真フォルダをしかも全部ハートマークつけていただいてるんですね。嬉しく思います。これはあ、2層2窓してくれてるんですね。嬉しいです。孤独なシルエットさんって来てる。猫門さんからのありがとうございます。いや二窓してくれるの嬉しいですね、うんうん、あとはあこれいいですね。気分転換にゲームをしています。先日見てきた映画グランツーリスモの影響で最近はグランツーリスモ7をよくプレイしていますね。世界各地のコースを走ったり観光地や有名スポットに愛車を置いて撮影しちょっとした旅行気分を味わっています。試しにベネツィアで撮影。あ、ベネツィアの場所も行けるんですね。これ初音ミクじゃないですか。かわいい。これがベネツィアですよね。うわー綺麗。こういったところを走れるんですか。最高ですね。私もプレイしてみたいです。グランツースリスモ7って言うんですね。マリオカートみたいにできますか。お、これもいいですよ。私が気分転換にすることは散歩ですかね。今まで通ったことのない道に行ってみるとこんなお店があったんだなどいろいろな発見もあるので好きです。写真を撮るのも好きなのでよく散歩中撮影することもありますと。いいですね。穏やかですね。風も弱いので水鏡になっております。美しい。いやー結構皆さんからもたくさんコメントいただいて嬉しく思います。これあとはガンプラ作成の方もいらっしゃいました。あすごいですね。これどのくらいでいけるものですか。私ガンプラは作成したことがないんですよね。実はキャスターイメージのガンプラを作っています。あえそうなんですか。おさやのイメージ機はこれ3枚これですか。なんで私こんな感じですかちょっと同じポージングはできそうにないです。へえすごいな。時田瑞希キャスターイメージ専用ガンプラ。すごい、こんなことできるんですか。面白いね。いろいろありましたね。あこれも見たい。ゲームポケモンではランクまで相手との駆け引きを楽しんで。確かにポケモンの楽しみは駆け引きですよね。あるゲームでは圧倒的な実力で相手を蹂躙してストレス発散しています。私もこのグッサンさんからよく届くこのゲームしたいんですよね。サッカーですよねこれ。サッカーのゲームしたくてホーリーホックのアイコンなんですよ。なので茨城出身としてはちょっとゲームしたいなと思いましたね。いつもありがとうございます。いやということでたくさんの返信もありがとうございました。とても気分転換の息抜き方法について参考になりました。ではではそろそろ結果が出たということですのでアンケート結果を締め切らせていただいて皆さんの集計結果をご紹介していきたいと思います。なんとですねよろしいでしょうか。こちらもう言ってしまって気になった商品が博多豚骨ラーメン 42% でした。で芋けんぴが 37% みかんが九州みかんが 21% となりました。ありがとうございます。やっぱりこう豚骨ラーメンがあって 90秒でできるんですもん。そりゃ欲しくなりますよね、うん、ラーメン芋けんぴ九州みかんの順番となりました。ただこのパーセンテージ差ありますけれどもどれも美味しいですので皆さんセットで全部、ね、お買い求めいただけるととてもいいコースになるのではないでしょうか。
同じコースをたどることができますよ。ラーメンがやっぱり多かったんですね。皆さんご協力いただきありがとうございました。ではでは次のコーナーに参りましょう。番組横断企画のコーナーです。10月はそれぞれのキャスターごとに異なった企画をハロウィンを軸に横断していきます。今回私がやる企画はお気に入りの1枚はどれ？スクショ1グランプリです。今夜はハロウィンらしいコスプレをしている、私檜山ですけれども、今からおよそ10分間ハロウィンタイムとしてベイマーの皆さんには可愛いシーンをスクリーンショットで撮っていただきたいと思います。その後お気に入りの1枚をハッシュタグさやちと買い物でポストしてください。投稿された中から私が一番素敵だなと思ったものをスクショとして決めて、見事選ばれた方にはスクショ版グランプリの称号を授与いたします。特にプレゼントがあるわけではないですけれどもあのいいねをさせていただきたいと思います。ありがとうございます。では特別会場があるということですので行ってみましょうか。特別会場どこだろう、ワクワク、どこだろうどこだろう。10分間やるんですね。じゃあ皆さんのコメントも読みながらですね。あ、ここにあった、10分間か、読ませていただきつつ、よいしょ、10分間、ひゃー、カウントスタートでしょうか。ちなみにテーマもあるんですよね。こんにちは、あ、お帰りなさいませ、ご主人様、お嬢様あるんですよね、テーマがね、テーマがあるんですよね。お、スクショ版グランプリ、お菓子をくれないといたずらしちゃうぞ、おいしいスイーツを食べて幸せ、ハロウィンなんて関係ねえ、サイチタイムということです。じゃあこのテーマごとにポージングするということですね。わあ、いやー緊張しますね。逆にテーマで、ね、撮影することはなかなかないですからね。あ、コメントがいっぱい流れていって今の読み込めなくなっている。すごい、だいぶ溜まりました、いきなりコメント読んでいて楽しみですね。じゃあじゃあじゃあ行きましょうか。え、最初とかの決められるんですか。じゃあ最初からのさっきのお菓子を食えないといたずらしちゃうぞからですよね。これ3つあるのでコンセプトをやっぱり決めた方がいいですよね。炙らないようにいたずらしちゃうぞ、いきますか。恥ずかしいな、リアルタイムでやるの恥ずかしいですね。リアルタイムでやるの恥ずかしくなってきました。あの練習ではノリノリだったんですけれども練習ではノリノリだったんですけれども、やっぱこうね、皆さんのねこうコメントがあると恥ずかしくなってきました。お菓子を食えないといたずらしちゃうぞ、おー恥ずかしい、おーやだ、これ10分間やるんですか待って、こうなんでいいんですか。ちょっと自分も見えないから怖いですね、客観視して。これですか、いたずらしちゃうぞ、おーあとな、いたずらしちゃうぞのポーズどんな感じなんでしょうね。いたずらしちゃうぞ、いたずらしちゃうぞ、あ、これだ確かにこれだ、お菓子をくれないといたずらしちゃうぞ、コメントで聞いていきますか。確かにコメントで、いやでもね、ポージングならたくさんね、やっぱりねこの20代コスプレ魂でいっぱいしてきたのでたくさん浮かぶとは思うんですよ。なのでいけますよ、ま、これポーズ、これでいたずらしちゃうぞ、ね、やだ恥ずかしい。あと何がありますか。逆に皆さんのおすすめポージングを教えてください。おすすめポージング、いたずらしちゃうぞってね、うん、どんなイメージ、いたずらしちゃう、いたずらのイメージですか。お菓子をくれないとですか。普段のいたずら、いやあんまりいたずらことしたことないからなあんまりいたずらことしたことないからな。
ペンケースのペンを全部取っちゃうとかですか？なんかそれぐらいしかいたずら思いつかないんですけど、あとなんだろう、かくすぐったりとかですか？ノート全部取っちゃったりとか、なんで全部勉強系なんでしょうね。全部ノリノリになっちゃうけど、シャフド、シャフド行きますか？いたずらしちゃうぞ、シャフドなかなか珍しいですね。何でしたっけ、コメント、お菓子をくれないといたずらしちゃうぞ、お菓子をくれないといたずらしちゃうぞ。俺にチョコピー。なんか最近腰が痛くて、ちょっとあんまりやるとね、シャフド最近きつくなってきましたよ。いやー、なんか汗かいてきました、すごい。あ、テヘペロ、そっか、テヘペロがありますよね。テヘペロってでもどっちかっていうとあれじゃないですか、2つ目のテーマっぽくなかったですか？2つ目のテーマ何でしたっけ？あ、テヘペロじゃなかったな、これ。テヘペロいつか使うときあります？いたずらしちゃうぞの方が合ってますね。最近皆さんにテヘペロポーズ教えてもらったんですよ。なんだっけな、ちょっと舌出すんですよね。どうやってやるんだっけ、テヘペロ。お菓子をくれないといたずらしちゃうぞ、テヘペロ。これでいいですか？恥ずかしい。いいんだよね、いいんですよね、これでね。いたずらできないですね、これだったらね。はい。ね、まだでもちょっとあれです、まだ腰痛の話してます、まだシャフドの話してます。皆さん私の時代についてきてください、時代についてきてください。ではでは、あ、よかった、今ようやくテヘペロに追いつきました、コメントが。では次に行きましょうか、次のお題も行ってみたいと思います。美味しいスイーツを食べて幸せ、あ、これは結構思いつきますよね。美味しいスイーツを食べて幸せ、幸せ、ブラボー。幸せ、あ、いただけるんですか、ありがとうございます。なんと実食も兼ねてるということで、ここですよね、カメラ。お、これは何ですか、ワッフル、スイートポテトワッフルですかね。すごく美味しそう。え、これじゃあもう実食を兼ねてるということで、よりもっともっと表現を豊かにしないといけないですね。美味しそう。もう絶対美味しいですよね。いただきますね。いただきます。美味しい食べ物を食べて幸せ。大丈夫ですか、皆さん、笑ってください。真剣に見ないでください。こういうそういうコーナーじゃないんで、皆さん笑ってくださいね、笑ってくださいね。美味しい、すごく。紫芋のワッフルなんですかね。美味しい。やっぱりハロウィンのケーキって美味しいですよね。あ、しかも中にソース入ってる、ソース入ってるんですよ、見えますか、これなんだろう、これすごくでも美味しい。キャラメル、キャラメル合います。やっぱりハロウィンって言ったらキャラメルですよね。皆さんは食べました、最近。美味しい。ちょっとこれ食べ物を前にすると企画倒れちゃうかもしれない、美味しすぎて。いいですね、次の話題でですね。ちょっと照れがあるな。照れあります？
セリありますか？リハーサルのキレがない。リハーサルのキレがないって言われちゃいました。美味しすぎる。次がいいですか？次のハロウィンなんて関係ねえサイズタイムということで、あ、じゃあこれからここからはハロウィン関係なくポーズを決めてということですね。わかりました。いきます。じゃあまず引きから。おかえりなさいませ。ご主人様、お嬢様、うん、お紅茶は何になさいますか？今日はイングリッシュブレックファーストとダージリンティー、アールグレイティーが入っておりますが、では今回はお坊ちゃまがお好きなダージリンティーからお注ぎいたしますね。お坊ちゃま、お坊ちゃま、ご主人様、ご主人様、あ、少しタイムがありますもんね。そうでしたよね。少しタイムありますもんね。お注ぎいたしますわ。半分ハート。できていますでしょうか？はい、サイズタイム突入しました。おぽっちゃまってうまいですね。ポケモンネタですね。はい、ということで、なんかカチューシャとかでもねポージングできたらいいなと思ったんですけれども、何かありますか？逆に皆さんおすすめポーズ、ちょっと引きの方がもしかしたらいいかもしれない。ほら、コスプレ撮影しております。今足をこうね、なんだろう、どうすればいいんだろうな。久しぶりにやってます。懐かしい気分になります。うん、はい、ということでこちらご紹介していきました。どうですか、スクショタイムいかがでした？結構頑張った記憶あるんですけれども、皆さんじゃあこれでいいショット撮れてる感じしましたか？いかがでしょう。明日に50回スクショしたとありがとうございます。嬉しいです。それこうカチューシャだったんですよ、撮影会でした。猫ポーズって何でしょう。猫ポーズ、にゃー猫ポーズ、にゃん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 、あ、にゃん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 、これでいいですか？これでスクショタイムは終了です。宿題物、宿題物。宿題物。はい。これだけねあったので、きっとスクショね何かしらあるんじゃないかなと思います。ぜひ皆さん教えてください。あ、素晴らしいって来てるよ。牛久大仏嬉しかったですか？大丈夫ですか？皆さん満足したようだったら、じゃあ皆さんもし満足していただけたら、ぜひぜひ引き続き、ね、こちらご覧いただければと思います。満足していただきました？なんか大丈夫そうですね。では行きましょう。ありがとうございました。はい、では先ほど50枚近く撮ってくださった方もいらっしゃったということなんですけれども、あ、めっちゃ撮ったよとありがとうございます。ではスクリーンショットの準備は大丈夫でしょうかね。じゃあ、どんどんね、このスクリーンショットをもしかしたら投稿してくださっている方もいらっしゃるかと思いますので、ちょっとご紹介させていただきたいなと思います。あ、すごいたくさんたくさん写してくださってる。どうしようかな。これ見ていっていいんですか？はい、ありがとうございます。ちなみにスクリーンショットこんな風に撮ってください。あ、おお、これなんか使えそうですね。もうこれシャフド、シャフドですね。これ良くないですか？これも気に入っちゃった。
最近こうね、シャフド来ると更新に来るんですよね。あ、これとか一枚選ぶの悩みますね。あ、これも、これどんな時にやったんでしたっけ。お菓子を送れないといたずらしちゃうその時でしたっけ。結構ね、こうあの動画でも撮ってくださってる方多いんですよね。ありがとうございます。こんな風にやってたんですね。ちょっとまだ序盤は照れがありましたね。序盤照れを隠しきれてませんね。あ、これどうですか。これ最初のポーズじゃないですか。お菓子くれないといたずらしちゃうぞのポーズ。これやっぱいいですねこれガオーのポーズか。どれがいいんだろう。ちなみにこの中でおすすめポージングありました？これ、はいどうぞ的な。なるほど、これも確かに良いかもしれません。なんかあれですね、あの手が荒ぶってるのか、ワッフルがブルブルに見えますね。これは腰が痛いじゃん。あれですね、なんかもうネタ枠ですね。これ特別賞を差し上げたいと思います。特別賞で、特別賞で。あ、これやっぱいいですかね。うん、ちょっとこうハートっぽくなってますしね。このここがこう、こうやって、これにします。悩むな。嬉しいです。あ、これも撮ったんだ。これやっぱり王道ですよね。いや迷うな。これ肩ハートポーズでした。あ、たくさん食べてる時だ大きい口開けてますね私。こんな大きい口だったんですか私。こんな大口開けてたんですね。あ、これシャフドですね。シャフド、あ、ガオーのポーズ。いたずらしちゃうぞの時ですね。やっぱりでもあれですね、皆さん撮っていただくポイントが似ていますよね。あ、牛久大仏来ましたでも通じますよね。通じる方は通じますよね。どれがいいだろう。これあの、もういらっしゃいませのポーズ。いらっしゃいませ、ご主人様、お嬢様。これ肩ハートポーズ。これ荒ぶってますね、こうやって。あ、かなり撮っていただきました。これでも好きかもしれない。これ良くないですかやっぱりこれいいですよね実際これ顔幸せそうすごい幸せそうな顔してません、私これすごい幸せそう。これ決めてますね。これ牛久大仏ポーズ。やっぱこれいいかなと思っちゃうな。素に戻る檜山さん、本当だ、素に戻ってますね。素の檜山、こういうのもいいですよね。どうしよう。じゃあそろそろ決めます。早いかな、まだもっと。あ、これこれでも使えそう。普通にアイコンで使えますよねこれきっと。期間限定でアイコンこれにしようかなハロウィンだけとかありですよね。これかな。でもいや、ちょっとね、コースつけがたくて個人的に自分でよくね難しいので、これ猫かな、猫ポーズ。いやー、かなり迷うな。大仏良すぎるってきてる。これですね超絶迷いますね。あ、ポージングやった後の恥ずかしがってる感じもいいと。どうもありがとうございますそりゃね、これだけ皆さんのね目で、温かい目で見守っていただける中でやるのは恥ずかしい。結構出てきますね。これひどいからさすがにあげない。半目のやつが出てきましたこれこれこれにします。なんかちょっと意地悪っぽそうな感じ。でもやっぱシャフドかな。これもいいかな。
どうだろう、なんか自分の写真永遠と見るのすごい恥ずかしいですね今更ながら。じゃあ決めちゃいましょう、これにします。あいいですか。じゃあ、抜きうどんさんのこれシャフトで決定いたしました。ありがとうございました。たくさんねスクリーンショット撮っていただき非常に嬉しいです、ありがとうございます。でもあ、ね、こういうこともしていただいた方いらっしゃったんですね協調線、協調線まで書いていただいておりました。まあ、ぜひ今後ともこのようにお楽しみいただけると嬉しく思います。はあ、いいね、あもちろん押しましたよ。抜き浦さんぜひ見てみてください。おそらく入ってきているかと思いますので、ぜひあのもし抜き浦さんいらっしゃいましたら教えてください。さっきいいね押したはずなんですよね。大丈夫です、大丈夫ですかね、うん、押したと押してます、押してます。ぜひ抜き浦さんご覧ください。ありがとうございました。はい、いや恥ずかしかったで楽しかった時間でしたね、うん、さあでは続いてのコーナーにも参りましょう。題してオリジナルジャック・オー・ランタンを作ろうのコーナーですさあこちらのコーナーは10月のハレノチショッピングすべての番組で実施する番組横断企画です。こちらの真っ白なジャック・オー・ランタンに自分なりに色付けをしていってオリジナルのものを作ろうといったコーナーとなっております。今日からどんどん増えていって10月30日の時田キャスターの回で全部揃うのを楽しみにしていてください。ではペイントもしていきましょうか。早速こちらでですね、わあ特別会場にまたやってまいりました。檜山行きますここでいいですか。あ、かわいい。これにペインティングしていくんですね。え、どうしようかな。わ、久しぶり。ちなみにゆいちゃんの作品がこちら、かわいい。じゃあ、まあ、せっかくなので私も、まあ、パンプキンはやっぱりねオレンジなので帽子はちょっと違うんでしょうかな、少し変えようかな。ではこのあたり色味もちょっと変えよう。これと、え、絵の具久しぶりです。もう少し必要なのかな、ちょっと色を混ぜ合わせたいなと思いました。これとこれ、ではこれどんな筆でもいいんですか。筆で描いていきましょう。うわ久しぶりに私絵の具塗りますよ。いいですねこういう時間も。では行きましょう。待って、もう少し欲しいな。よし行きます。久しぶり。あ、いつだろう。でもあの番組ウェザーニュースライブで確かあの鬼の仮面を塗る色を塗った記憶あるんですよ。だからまあでもそれでも数年ぶりぐらいですかね。お、いい色、ちょっと混ぜました。すごく綺麗な色、鮮やか、こんな感じ、光沢感がある。美術の点とか良かったですか。美術の点で良かったですか。美術の点ですか。悪くはなかった気がします。音楽と美術、まあ、どっちも1年生の時確かあったんですけれども、そんな悪くはなかった。あのあれです、あの逆に小学生の頃に県から賞もらったことあります。なんだっけな、なんとか賞。色塗るの久しぶり。 ありがとうございます。
あ、今年塗ったんでしたっけ、私今年青鬼作ったんでしたっけ。あ、なんかもう1年があっという間すぎて、すごい遠いく前のことに感じます。それだけ早かったんですよね今年。うーん、どうですかこんな色味で。パンプキン色です。いい色味ですね。わあ、ありがとうございました。ちょっとあの黄色を混ぜてます。わお、え、黙々とやっちゃいますね。これいいですね。じゃあみんなのかぼちゃが集まってくるんですね今後、どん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 。素晴らしいことですよ。あ、顔に突入してきました。意外と細かい作業好きなので黙々やっちゃいますね。手塗らないようにねと。うん、なんか半分だけ緑にしたいなと思っていて、この辺りまでオレンジにしとこ。オレンジにして、あ、底面 OK です。さすがに塗らないですよ、そこまでではないです。底面塗ったらねくっついちゃいますよね。もくもくやっちゃいますね。よいしょよいしょよいしょ。で、私はここから少しこの今残ってる部分を緑にしたいと思います。よいしょ。この色味というかこの絵の具いいですね。よいしょ。よいしょよいしょ。皆さんって色塗り最近しました？なかなかする機会ないですよね、日常生活で。学生の方はもしかしたら宿題とかであるんですかね。もう私はなかったですね、当分。よいしょよいしょ。うん、こんなもんですかね。あ、喋る、ごめんなさい、もう黙々とやってました。すみません、もう黙々とやってました。もうなんか細かい作業好きすぎて黙々とやっちゃいますね。
どうですか皆さん、楽しめてますか？大人になったらそれはならないよねって。社会人でも、あの大人の塗り絵っていうなんか本もあるぐらいじゃないですか。だから一応需要というか、で求められてはいるんですよね。でもなかなか塗らなくなりますよね。あ、どうですか、ほらこんな感じでしました。なんかピエロみたいになりました。で色はまあ目は黒がいいですよね。黒にして、なかなか塗り絵、まあでも昔はすごい好きだったんですよ。それこそ自分でイラストを描いて色塗ってたぐらいだったんですよ昔はね。ただ今はやらなくなりましたね最近。え、こわ、かっこいいですか？かっこいい、怖いと思ってますけど、かっこいいってくださいね。かっこいいですよね、うん、あ、わかりました。ちょっと あれですね頑張りすぎましたね。じゃあ、あ、にゃん。何ですか、なんか笑い声聞こえました。帽子黒にします。はい、かっこよくしております。あ、飛び出ちゃった。あん、いいのかな。え、だってパンプキンのハロウィンの帽子ってかぼちゃの帽子って黒のイメージないですか？これで。いやでもやっぱどうしても凝っちゃいます。やりたくなっちゃいますね、こういうのっていっぱい。ちょっと急いでもらってってきちゃったので、ちょっと頑張って急いでますよ。これこんなもんで、ちょっと筆細くします。これこのあたり、いやこれだな、これ、うん、あ、そっか、いいのか、いきます。このし目を入れる作業が結構怖いですね。あー、飛び出ちゃう。はい、あと鼻と口です。ちなみにこんな感じ、こんな感じです。こんな感じ。こっちなんかすごい笑われてる気がする。なんで笑う要素あります？ありますもんね、きっとね。こんな感じ。あと口、あと口、あと口。うん、なくなってる。よいしょよいしょ。え、でもかっこよくないですか、結構。ハロウィンの、ハロウィンパーティーを意識した配色です。ん？よいしょ。できました、できました。これでいいですか？合ってる？合ってますよね。完成です。わーい、わーい、わーい、わーい。どうですか、どうですか、色味をちょっと。え、これもしかしたらわからないかもしれないですけども、あのメイド服の緑と一緒にしました。こっちですね、こっち。はい、ゆみちゃんと一緒に並べたいと思います。ゆみちゃん、こんな感じでどうでしょうか。こうやってどんどん増えていくということですよね、うん、まだちょっと乾いていないのであんまり触ることが難しいんですけれども、ぜひ皆さんもハロウィンのかぼちゃパンプキンの内容で色を塗ってみてはいかがでしょうか。かっこかわいいですよね。よかった、普通にかっこいいと。よかった、ちょっとポケモンのマスカーニをイメージしました。ポケモンマスカーニをイメージしました。はい、ということでこちらお送りしていきました。ありがとうございました。
これね、ゆいちゃん、なにはい、さあランタンまで来ました。ありがとうございました。さあということで、あ、もう30分近いんですね。あっという間でした。まもなく配信終了の時間が迫ってきましたけれども、ここでもう一度番組冒頭にご紹介しました右下のカートの商品たちをおさらいしていきましょう。一つ目の商品が博多豚骨ラーメン6食入りでした。お値段は通常価格2360円です。こちらは商品ページ下の、クーポンを取得していただきますと 50% オフのお値引きとなりますので、購入の場合はこちらをご利用ください。2つ目の商品が芋けんぴでした。こちらのお値段は1000円と大変お得です。お札1枚で買えるんですよ。すごくないですか。で、3つ目の商品が九州みかん 1.5kg でした。こちらの値段は999円です。そして2セット購入しますとおまけで1セット、さらに3セットご注文しますと3セットおまけでついてくる最高なまとめ買い商品となります。今回は九州フードさんの大人気商品をご紹介しました。気になった方は右下のカートボタンからご購入をお願いします。さあ盛りだくさんでお届けしてきました晴れのショッピングでしたけれども、あっという間の終了の時間となりました。皆さんいかがでしたでしょうか。コメントもたくさんありがとうございます、ね、今日もねたくさん楽しいことを過ごすこと楽しい時間を過ごすことができてすごく嬉しかったです、ね、まだまだあのカートに入れていただいて、もしお好きなものがありましたら秋冬の、ね、美味しいメニューを取って過ごしていただければと思います。ビタミン C の補給にねお願いいたします。それでは皆さん今日もご視聴いただきありがとうございました。今日もたくさんのスクリーンショットなども撮っていただき嬉しいです。楽しかったよと。本当ですか、ありがとうございます。やっぱりね、私の自分の源は皆さんの笑顔ですので、喜んでいただけると本当に嬉しく思います。頭にコウモリぶっ刺してのじわるってきてます。ぶっ刺してないです、乗っけてるんです。私の今のパートナーキャラクターです、うん、楽しかったよと。本当ですか、嬉しいですね。またこういった機会を私もね待ち遠しいですし、こういった機会があることをまたお祈りしております。終わらないでと、また会えますよ。次あの私だけじゃなくて他のキャスターも出ますので楽しんでいただきたいと思います。どういうこと、みかんって、あれですか、ワンセット買ったらワンセット分ついてくるってことですか。あの九州フードさん行きますとすごくあのお買い求めいただけるようになっておりまして、2セット買うと1セットおまけでついてくるんですよ。だから2セット買うと1セットついてくるということで、なんと3セットなんで実質すごいですよね、うん、1箱おまとめの内容で出てくるということで、だから1セットとにかくおまけなんですよ。でさらに3セットになるとさ、その2倍、だから6セットくるんです。すごいですよねこれ。だから1セット買うよりも2セットもしくは3セットにした方が自分だけじゃなくて周りにもシェアできて、もっとシェアハッピーです。シェアハッピーサンキュー3セットと、ね、こんな内容となっておりますので、みかんビタミン C が欲しいといった場合はぜひこちらでお買い求めください。今日もたくさんご視聴いただきましてありがとうございました。引き続きハッシュタグさやちとお買い物をつけて切り抜きや拡散の方もよろしくお願いいたします。最後に今後のスケジュールも確認していきましょう。こちらをご覧ください。10月13日金曜日の19時からは小林理恵奈キャスター、10月20日金曜日の19時からは山岸愛理キャスター、そして23日月曜日の19時からは小川千奈キャスター、また30日ハロウィン前日月曜日の19時からは時田瑞希キャスターが出演予定です。今後も続々とキャスターが出演する予定ですのでお楽しみに。ではこの時間帯もお集まりいただきありがとうございました。また次回お会いしましょう。ごきげんよう。